皆さん、こんにちは。ゆっくりしていってね。ジャレコより1992年12月11日に、スーパーファミコン用ソフトとして発売されたアクションゲーム。人気ベルトスクロールアクション、ラッシング・ビーストの続編が SFC に登場。前作で好評だった怒りゲージでパワーアップするシステムは、そのままに操作キャラクターが5人に増えるなどさらに進化している。格闘家の連続失踪事件の真相を究明するため、謎の組織に乗り込んで戦おう。ストーリー、リック、ノートンとダグラス、ビルドが、覚醒剤密造組織ジョーカルを、壊滅してから3年の歳月が、流れていた。事件後ノートンは、刑事を依願退職。亡き父の意志を受け継ぎ、世界の頂点に立つ総合格闘技の、確立を目指して自らの、格闘技ジムを開いた。一方ビルドは、事件後もネオ、シスコ州警察で、警部を務める傍ら、ノートンのジムで更新の指導も当たっていた。やがて彼らのジムには、死を同じくする女子プロレスラー志願の、ウェンディ、柔道と骨法の達人ロード、J、戸隠遊人法の使い手、ケガンが、参加し、町の子供たちに格闘技を、教えながら、日々自らの技の精進に、明け暮れていた。しかしある日、ジムの仲間3人が行方不明となってしまった。残されたジムの人間たちの必死の捜索にもこだわらず、焦燥の日々が続く。そんな時、今や著名なルポライターとなったリックの妹マリアがジムを訪れた。そして彼女は彼らの前で、恐るべき情報を明らかにした。ネオ、シスコ湾内に浮かぶ人工島、そこでは秘密裏に、クローン人間製造プロジェクトが、進められており、そのサンプルとして何人もの、人間がそこに拉致されているという。マリアはこのスクープをものにしたものの、得体の知れない巨大。特徴、システム。本作ではまず5人のキャラクターの中から2人を選び、選ばれなかった残り3人のキャラクターのクローンがボスとして登場するようになっている。そしてキャラクターのクローンを倒せば、次のステージからそのキャラクターを使うことができるようになる。キャラクターはステージごとに選択し直すことができる。5人のキャラクター、リック、ノートン、前作から続投、武道の達人で主人公格のキャラクター、技の性能やスピードなど、バランスが取れていて扱いやすく、ダッシュ攻撃の威力も高い。ただし、必殺技の連続パンチを放つラッシング、ナックルは1v1に特化しており、複数の敵相手に使うとほぼ確実に反撃を受ける。ダグラス、ビルド、前作から続投、元レスラー、パワー型のキャラクター。といってもジャンプ攻撃は他のキャラクターと同じ威力、ダッシュ攻撃はノートンと同じ威力、投げ技も正面から掴んでの、パワーボム以外は他のキャラクターと同じである。スピードが遅くジャンプ力も、低いが攻撃判定に優れ、コマンド入力で出る隠し技も優秀。前作のノートンに近い感覚の性能。ロード、J、柔道と骨法の達人。ノートンとビルドの中間のようなキャラクター。
投げの回転が速いため延々と投げ続けることができ強力。ジャンプ攻撃の竜巻飛び蹴りも反省が広い。必殺技は左右に電撃を放つ雷電撃で、攻撃判定に優れ緊急回避に向く。下段戸隠流忍法の使い手、スピード型のキャラクターで、走るスピードは全キャラクター中トップ。また三段ジャンプも可能。敵を前方から掴んでの投げ技の威力は低く、他のキャラクターの半分程度だが、必殺技の羅針裂火山は威力が高く、攻撃判定にも優れ、しかも最大3ヒットするという非常に強力な性能を誇る。さらに壁際はかつ至近距離で当てればヒットし続けるため、体力の続く限りハメが成立するといった合意も。ちなみに同社伊賀忍術伝五神の書の主人公と同名である。そちらでは火山と狂気ウェンジ・ミラン女子プロレスラー志望の高一点で、ジャンプ型のキャラクター、ジャンプ力が高いが、それが災いして慣れるまでジャンプ攻撃のタイミングがつかみづらく、また前方つかみ投げ技のタイガードライバーの癖も強く、初心者には扱いづらいクロート向けキャラクター。つかみ返し、返し技、タイミングよくボタンを押すことによって、正面からのつかまれた場合は相手を逆につかみ返し、後方からつかまれた場合はキャラクター固有の返し技で反撃する。これにより、敵に捕まるというピンチを、コマンド入力で切り抜けられるようになった。返し技は、5人のキャラクターごとにモーション、威力が異なる。地味だが細かく作られている。追い打ち攻撃。ダウンした敵に対し、近づいて攻撃ボタンを押すと、キャラクター固有の追い打ち攻撃で、追撃する。ただしこれに頼らずとも、ダウンした敵には通常攻撃と、ダッシュ攻撃が普通に当てられる。必殺技。必殺技ボタンを押すと、体力を消費してキャラクター固有の、必殺技。他のベルトスクロールアクションでいうところの、メガクラッシュ、が発動する。特徴的なのは必殺技を、使用して消費した体力は、一定時間ダメージを受けなければ、回復するということである。ただし、連続で使用すると最後の、一回分しか体力は回復しない。アイテム持ち運び、アイテム投げ。回復アイテムは入手したその場では使わず、持ち運んで任意の場所で、使うことができる。また、アイテムは種類によらず、L もしくは R ボタンで投げることが、可能。アピール。キャラクターがポーズを取る。特に意味はないが、一部の隠し技を使用するために、アピールボタンを押すことがある。コマンド技。隠し要素であるが、コマンドを入力することで、怒りモード時に出せる強力な投げ技を、通常時でも出せるようになった。また、ノートンとビルドは別に隠し技が、存在する。その他、前作ではダッシュが L もしくは、R ボタンを押しながら移動だったが、本作では同じ方向に、十字キーを2回入力という一般的なものへ、変わった。怒りモード、敵を掴んだ方向や投げ技を、かける際に入力した十字キーにより投げ技が、変化するという点は前作から継承されている。対戦モードも前作から継承。本作ではコンピュータとの、対戦や、制限時間内に雑魚敵を何体倒せたかを競うタイムアタックモードが追加されている。評価点。多彩なアクションと、そこから生まれる多様な立ち回り方、通常攻撃、ダッシュ攻撃、ジャンプ攻撃、必殺技に加え、投げ技は正面から掴んで相手の方向にキーを入れながらの投げ、正面から掴んで相手とは逆方向にキーを入れながら投げ、背面から掴んでの投げと3種類もある。一部キャラクターは除く、これを5人分用意してあるのだから、それだけでも戦い方に幅が広がる。ややベタながら本作のストーリーの都合上、ラスボス以外のボスキャラが全てプレイヤーキャラとして使えるとも言い換えられる設計であるため、この贅沢な容量の使い方に無理が生じていない点も評価点と言えるだろう。前述した通り、ダウン中の敵には追い打ち攻撃のほか、通常攻撃やダッシュ攻撃が当たるので、いちいち敵が起き上がってくるのを待つ必要はなく、ゲームテンポはとてもスピーディー。
また、敵が起き上がろうとしている状態、反撃上がり状態、では、ジャンプ攻撃も当たり、掴むこともできる。一対一の状態なら、一度ダウンを奪うだけでほぼ何もさせずに、敵をはね倒すことが可能。はねが簡単に成立するからぬるゲー、というわけでは決してなく、敵はほとんどの場合複数で、現れるため、そう簡単にはねが成立するわけではない。むしろ、複数の敵相手にはねを、含めた様々なアクションでいかに、対応していくかをシチュエーションによって、見極めるのが本作の醍醐味と、言える。ジャンプ攻撃とダッシュ攻撃の、攻撃判定が広く、群がった敵を、まとめて投げ倒す爽快感がある。先にも述べた通りダウン状態の、敵にはダッシュ攻撃、反撃上がり状態の敵には、ジャンプ、ダッシュ攻撃両方当たるため、追撃としても効果は高い。また、敵はこちらが背後を向いていると、一直線にこちらへ向かってくるという習性があるため、敵を一点にまとめやすい。必殺技、メガクラッシュを使用すると他のベルトアクションと同じように体力を消耗するが、一定時間経つと回復する。つまり、他のベルトアクションに比べ、とても攻撃的に運用することができ、戦略に組み込むことができる。必殺技も、ノートンやケガンの必殺技を筆頭に攻撃的なものが揃っている。一部のキャラクターの攻撃は敵を上空に打ち上げるが、この打ち上げた敵にも攻撃判定があり、ジャンプ攻撃などで追撃することができる。すなわち空中コンボが可能。また、敵が落ちてくる際、地面に着く前に敵と重なることで、直つかみすることもできる。これらを知っていると、非常にスタイリッシュかつ素早く、立ち回れる。回復アイテムの持ち運びなど、意欲的なシステム。このタイプのゲームでは珍しく、回復アイテムを持ち歩くことができる。シーンが切り替わる場面までは持ち運べない。そのため、ピンチの時は回復アイテムを、その場で使用し、余裕のある時は回復アイテムを、運んで体力が減らされたら使う、といった戦法が可能。余すことなく回復アイテムを、利用できる。回復アイテムを使うとゆっくりと、体力が回復するが、この時は敵の攻撃を受けない無敵状態となる。このおかげで、ピンチから一点、反撃へと移りやすくなっている。投げ武器以外にも、殴り武器、銃器、果ては回復アイテムを燃える、R ボタンで投げつけ、敵にダメージを与えることが、可能。威力は馬鹿に派できなく、また敵のダウンを奪えるので、なかなかに有用。チョコ、バーやフライドチキンを、投げつけて敵を倒せるゲームは、これくらいだろう。プレイヤーキャラクターの一人、ケガンの高性能ぶり。プレイヤーキャラクターの一人である忍者、ケガンは最大3ヒット C 力も、高く攻撃判定も広い強力無比な必殺技、羅針裂火山に、加え、スライディングで空中に、打ち上げた敵にジャンプ攻撃で、追い打ち、打ち上げて落ちてきた敵を直に、掴んで投げ、三段ジャンプで敵の背後に、回り込む。掴みはねとアクションの幅が、広く、そして強い。本作を象徴するキャラクターと言える。前方から掴んでの投げ技の、威力が低いのが難点だが、それもコマンド入力の、怒り投げでどうにかなってしまう。慣れればどのキャラクターよりも、自在に戦えるだろう。ケガンがテクニカルすぎて使いづらい場合、ロード、J がついで強力。スタンダードな効果力と、合判定で扱いやすく、必殺技も緊急回避に、優秀なため攻守に暇がない。ただし、こちら派その強さを口述するクローンボスも、最大限に発揮してくる。最初にキャラクターを選び、選ばなかったキャラクターの、クローンがボスとして登場する。これにより、最初に選ぶキャラクターを、変えることでボスの出現パターンが、変わり、有利な組み合わせを探したり、別の出現パターンでゲームを、攻略するといった楽しみが、生まれる。また、ステージごとにキャラクターを、選び直せるので、キャラクターとステージの相性を、考えてプレイすることができる。穴の多いステージ3では敵を、遠くに投げられるノートンを、選ぶことで、敵を穴に放り込むことができる、など、もちろん、一人のキャラクターのみを、使って全ステージを攻略することも、可能。
ステージの仕掛けや展開の豊富さ。前作では背景が違うだけで、仕掛けらしい仕掛けはなかったが、様々な仕掛けが用意された。例を挙げると、いきなりヘリコプターが現れ、敵味方問わず銃撃を浴びせてくるステージ1前半、下水道が舞台で水流で、アイテムやダウンした敵が流されるステージ1後半、地雷地帯のステージ2前半、リフトの上という限られた空間での、戦いを強いられるステージ2中盤、穴だらけであり敵を放り込むことで、即死させられるステージ3前半、電流とこの敷き詰められたステージ3後半、など、無論、難しくなっただけでなく敵にも、平等に仕掛けが作動するので、様々な手段で敵をトラップに、はめる攻略も可能。適切な難易度。難しすぎず、かといってぬるゲーではない塩梅の、難易度。敵の出現パターンや種類も、考えられている。前作では雑魚敵の攻撃力が、高すぎて非常に尖った難易度だったが、今作では適切と言えるダメージに、調整された。その代わり次々と敵が出てくる上に、攻撃頻度も高いという調整が、行われている。回復アイテムも増加しており、要所要所をくぐり抜ければ、必ず用意されている。これにより怒りモードが発動する回数も、増加し、より逆転しやすくなったと言える。難易度ハードでは、敵の出現数の増加、剣らしい種類の敵が要所要所で、配置される。回復アイテムの減少などで、なかなかの難易度に。それでも、きちんとパターンを組みゲーム慣れしていれば、十分ノーコンティニュークリアできる難易度。良質な BGM。BGM は伊勢村徳義氏が、担当。ノリのいいステージ1前半 BGM や、ステージ3 BGM、落ち着いた雰囲気のステージ1後半 BGM や、ステージ2 BGM など、両曲が素問題点。ダッシュ攻撃やジャンプ攻撃、投げ技が強力である反面、通常攻撃は威力がそんなに高くない、判定が広くない、敵に反撃を受ける可能性があるとほとんど、使う必要がない。ダウン中の相手を起こして、コンボを入れるつなぎに使う程度、そのため、ファイナルファイト、など通常攻撃を、主体に戦っていくベルトスクロールアクションなどと、同じ感覚でプレイすると、痛い目に遭う。持ち運んだ回復アイテムを、使うには攻撃ボタンを押さないといけないので、通常攻撃が役立たずというのはある意味ありがたい仕様ではある。ダウンしている敵にこちらの、攻撃が当てられるのが本作の、特徴だが、敵もダウンしているこちらに、普通にダメージを与えてくる。場合によっては大ダメージを、受けることもあるため、さっさと起き上がらない特権。しかし、ボタンを連打してもなかなか起き上がってくれない時もあるので、こうなったらダメージは確定である。新しく追加されたシステムであまりうまく、機能していないものがある。掴み返し、返し技。敵に掴まれても挽回できるというものだが、タイミングがかなりシビアで入力も、一度しか受け付けず、そうそう狙って出せるものではない。出せたらラッキー程度のものと、捉えるべきである。次回作の、シュラ、では、掴み返し、返し技は YB ボタン同時押しで、出すようになり、Y の誤入力で失敗とみなされる問題は解消した。ただしタイミングはシビアなままである。追い打ち攻撃。前述の通り、ダウンした相手には通常攻撃、ダッシュ攻撃が当たり、さらに少し待てば敵が半起き上がり状態になり、ジャンプ攻撃や掴みが通用する。追い打ち攻撃が特別攻撃力が高いというわけでもなく、また通常攻撃が暴発する恐れもあるため、別段使う必要のない趣味の技となってしまっている。これも次回作の、シュラ、では、追い打ち攻撃は、Y で、出すようになり、またダウンした相手には追い打ち攻撃しか、当たらなくなったので、この点は解消された。キャラクター間の性能の、格差。前述の通り、ケガンは非常に強力で、ノートントロード、ヘイモオールマイケに、使えるキャラクターなのだが、ビルドとエンジは使用するにあたってかなり苦労する。以下にレッチョ。ビルド。前述の通り基本技の威力は特に高くない。6上、全体的に動きが遅く、立ち回りに苦労する。ジャンプ力も低いので、ステージ3の電流とこう、
飛び越える場面で引っかかることも多い。敵を遠くに投げ飛ばす技もないので、敵を穴などに放り込むこともできない。だが、攻撃判定の広さはキャラクターの中でも随一。ジャンプ攻撃のダイビングラリアットで、敵をまとめて周知らすことができる。また、ダッシュ攻撃の喧嘩、キックを当てやすく、ダウンした敵に何回もダッシュ攻撃をお見舞いするのはなかなか爽快。ダッシュライガー、隠し技の火炎放射はパワーボムと、動威力かつ高判定という破格の性能で、殲滅力に長ける。ウェンディ、おそらくは最も扱いづらいであろうキャラクター。ジャンプ力が高いのが急となり、慣れるまでジャンプ攻撃が当てづらい上、ジャンプ攻撃を早く出しすぎる、空中で攻撃判定が消える、地上で敵の反撃を受ける、といったことも起こりうる。その他、前方投げのタイガードライバーは自分の後方に向かって技を仕掛けるというもので、慣れるまで直感的に扱いづらい。敵を遠くに投げ飛ばす技がないのもビルドと同様。反撃を受けやすい通常攻撃が、全キャラ中最高威力というのも、宝の持ち腐れである。ただし、決して使えないキャラクターというわけではない。慣れればタイガードライバーで、複数の敵を跳ねることができたり、ダッシュ攻撃の低空ドロップキックで、打ち上げた敵を地上で直掴みしたり、背面掴み投げのオーロラ、スペシャルで、バウンドした空中の敵に、ジャンプ攻撃で追撃したりと、使い込むほど良さのわかるクロート向けキャラクターである。回復アイテムを持ち運べるのが、本作の売りの一つだが、いくつか難点がある。来た道を戻ることができない都合上、画面端で攻撃を受けて、回復アイテムを落としてしまうと、取れなくなってしまう。防止策として、回復アイテムは敵に投げて、地面に落とすか、画面中央で戦うことが、挙げられる。次回作の、シュラ、では、来た道を戻ることができるようになったため、この点は解決されている。体力回復中に必殺技を、使うと、回復が止まってしまう。ちなみにこれは、説明書にも書かれているレクとした仕様である。ステージは4つと少なく、代わりに道中が長いというゲーム構成。中ボスなども出現しないため、バレやすい。先にも述べた通り、ステージ中でのギミックは多く、敵の出現パターンも考えられているため、バレないよう工夫は、されている。殴り武器は攻撃判定が、大きくなく、それで威力も高くない。完全に投げ用の武器と化している。雑魚敵の種類は8種類とそれほど、多くない。グラフィックと行動の大半が、共通するコンパチキャラ、K-M308。M, J, R, E ガンと、ハイブ、E103、等を考慮すると、さらに種類が減ってしまう。ステージの長さも相まって、ビジュアル面での単調さは、否定しがたい。ただし、本作には名前は同じだが、行動パターンが全く異なるという敵が、結構いる。例を挙げると、R, E ガンというミリタリークローンは、通常の個体、スライドしながら16分キックを仕掛けてくる個体、打撃技は一切使わないが、銃を撃ってくる個体と、3種類が存在する。他に、ベガロ、というプロレス技クローンは、通常の個体、いきなり強力な頭突きをかましてくる個体、ドロップキックを仕掛けてくる個体、ヒップドロップを仕掛けてくる個体と、4種類が存在する。性能面で見れば、決して種類が少ないとは言えない。一部ボスキャラクターの凶悪な強さ。ロード、J のクローンは、近づけば強力な投げ技を、くらい、かといってダッシュ攻撃や、ジャンプ攻撃で攻め込むと、必殺技の雷電撃で、撃ち落とされるという凶悪さ。最初のキャラクター選択で、使う使わないは関わらずロード、J を、選ぶのがクリアの近道と言える。一応、逃げ回りながら必殺技の無敵部分のみ当て続けることで、貫通は可能であるが、爽快感には欠ける。ラスボス、アイスマンは第3形態まであり、全形態で無敵技を連発してくる。打撃に行けば高確率で、無敵技を食らい、掴みに行けばほぼ投げ返されるなど、
何も知らないと体力と、大地がガリガリ削られていく。正解は、第1、2形態では敵が、3セップを後方でくるくると、回していると勤務防備になるので、その時に攻撃するというもの。おまけに画面一番上の、軸が安全地帯となっており、これに気づくと全ボス中で、最も弱い相手となり下がる。第3形態は特に必中の、パターンはないが、敵の反撃に当たりにくい遠くからの、ダッシュジャンプ攻撃が有効。分身飛ばすゲーマーの意見。消しゴム、意見。キャラの使い勝手の良い悪いの、楽さが大きい。これは、この作品をプレイして気になった点です。内容は、全4ステージ構成のベルトスクロールアクション。操作系統を見ると、十字キーで移動、同じ方向に十字キー2回押しで、ダッシュ、Y ボタンで攻撃、武器を拾う、B ボタンでジャンプ、A ボタンで必殺技、X ボタンでパフォーマンス、L ボタンか R ボタンで持っているものを、投げる、ダウンしている相手に Y ボタンで、追い打ちで、キャラの大きさは、ファイナルファイト、と、ダブルドラゴン、の中間で、使えるスペースは広くもなく、狭くもなく、移動速度は速くもなく遅くもないと、バランスが取れており、投げの巻き込み性能は、ファイナルファイト、より低く、ダッシュ攻撃やジャンプ攻撃の、有効範囲が広いという具合に、他のベルトスクロールとは勝手が、違います。実際にプレイすると、リックとダグラスは前作から引き続きの、登場で、ロード、ケガン、ウェンディの3人が追加、最初に選んだ2人以外は敵に、回る。中でも、ケガンはスピード、技の性能、使い勝手が群を抜いており、敵に回すとかなり厄介です。他にも、武器の当たり判定が小さい等、気になる点もちらほら目立ったため、評価は、良い、です。ゴーグル侍、意見。総プレイ時間、プレイ時間約1時間半で、クリアしました。難易度イージー、下山仕様、スーパーファミコン、ニンテンドースイッチオンラインで、プレイ、良い点、前作でファイナルファイトの、パクリと揶揄されたことを受けたのか、通常のベルトスクロールアクションゲームでは拾った時点で、ライフを回復できるがこのゲームの、回復アイテムは持ち運びが、可能で任意のタイミングで、ライフを回復することができるだけでなく、飛び道具として敵キャラを攻撃できる、ライフを消費して強力な攻撃を繰り出す必殺技、いわゆるメガクラッシュを使用しても一定時間ダメージを受けなければ消費したライフが戻ってくる、ただし連続で使用した場合は最後に使用した1回分しかライフが戻ってこない、等々、独自のシステムを導入したことで、良い意味でファイナルファイトと区別できている点。このゲームは5人のプレイヤーキャラを2人選択、1人プレイの時も含む、して選択しなかったプレイヤーキャラ3人がそれぞれクローンとして、ボスキャラで登場するという流れになっていて、ステージクリア時に救出したプレイヤーキャラの会話シーンがステージの進行ごとに異なっていたり、次のステージ開始時に最初に選択したプレイヤーキャラ2人に加えて救出したプレイヤーキャラをステージの相性に合わせて選択し直すことができたりと、何回も楽しめるくらいに柔軟性と戦略性のあるプレイが可能な点。伊勢村徳義氏が作曲した BGM がどの曲も聞き応えがあって素晴らしい点。特にステージ1前半と後半、ステージ3前半、前作ステージ1のアレンジで後半部分が追加されたことでクライマックス感が出ているステージ4後半、スタックロール、悪い点、敵キャラの掴み攻撃が掴まれたらほぼダメージ確定と非常に剣らしい点。一応掴み返しをすることができるもののタイミングがシビアで、滅多に発動することはない、回復アイテムを持ち運びすることができるものの一旦手放すには、敵キャラに投げつけて攻撃すること以外他にない点。回復アイテムを使用した時にゆっくりと、ライフが回復していくがその時に、必殺技を使ったり次の、フロアへ移動したりするとその時点で、回復が止まってしまう点。全4ステージと少ないながらも、ステージが結構長いので、クリアまでにかかる時間がほぼ確実に、1時間を超えてしまう点。ラスボスのアイスマンが攻撃に、暇がある、安全地帯があるといっ
したようにあまりシートは思えなかったせん。アイスマンのライフを3分の1以下にすると攻撃パターンが変わるのでそれなりに手強くはなりますが、総合評価、前作からわずか9ヶ月という早いペースでリリースされたラッシングビートシリーズの2作目で、前作でファイナルファイトのパクリと揶揄されたことを受けたのか、良い点で挙げたような独自のシステムを導入したことで、ファイナルファイトとうまいごとくゲスをつけることができたのが良かったです。このゲームは選択したプレイヤーキャラによって、ステージクリア時の会話が変わると何回もプレイを楽しめることができるのですが、各ステージが長いのでクリアまでにまず1時間以上かかるので、時間のある時にしかプレイを楽しめないのが問題点でしたね。機会があれば前作である無印と、次作であるシュラもプレイしてみたいです。